タクロスの街ぐるぐるしたんだけど、家どんで買うんだ。1万円ぐらい高いよね、まだ全く気が出ません。今カフェでこんな感じでカフェに入ってちょっと休んでます。いやー、参った参った、ほんと参った感じだな。3月4日、今日はサンタクルスにある市場、中にあるこんな食堂で来てみました。特に風味のないのでポテトとご飯、それだけ。あとコーラ。こんな感じで今日はこいつらをお作りしたいと思います。マヨネーズだ、マヨネーズさんとケチョ。塩。今日の昼飯いただきたいと思います。今日は土曜日だからか、遊園地がやってるぜ。1週間この街いるけど初めて遊園地が動いてみました。そしてこれがブーステルになる。いい感じだね。今日はシャツ2枚、古着屋さんで買ってしまいました。2枚で45ボリ。安かったね。まあ大体800円ぐらい。こんな感じ。古着屋、これで汽車も通ってるし、これで昼が死んで、とりあえず明日のプエルトキハロー行きのチケットを再度チェックしに行きたいと思って、そんな感じで。とりあえずね、また夜の9時このバスターミナルに周回でサンタクルスとうとう離れて、国境のプエルトキハロっていう街まで行きます。腹減っちゃったんで、一回昼間、今夕方かな、もう4時ぐらいだと思うんだけど、一回ここ来て飯食いに来たんで、こんな感じ。そこのお兄さんに今日はベジタリアンの食事を作ってくれるっていうので、それで頼みました。注文しました。こんな感じ。とりあえずこんな感じで飯が来るの待ちたいと思います。今サンタクルスのバスターミナル、これからまだ来てないんだけど、こんな感じ。今乗り場まで来たんだけど、富士の、バスでベルトキハロ、ブラジルの国境の街行きたいと思うんで、こんな感じ。とりあえずすごいね、まだ人が。しかし暑いわ、暑い暑い。そんな感じでとりあえずまた、
Puerto Quijarro aquí. Allá frontera. Aquí frontera.写真撮り行って、また来て、次はコピーしてきて、また戻ってきて、次はお金を払いに行って、また戻ってきて、これで書類を全部用意したので、これから全部作ってくれると。¿Tres más? Ahora cinco. ¿Sí? ¿Tercera generación? No, esto es tres más, dice, pero ahora hay cinco más. ¿Cuánto hay más? Ok. Corumba. Watch cara. Corumba. Corumba cara.カンポグランジへ行きます。カンポグランデ、たまたまテルミナルでブースに来たら、こんなツアー会社が目の前にあって、乗せてってくれるというので、多分ちょっと値段は高いとは思うんだけども、時間がサクッといけるらしいんで、これで乗ってガツガツと行きたいと思うんです。そんな感じ。自転車で行こうと思ったんだけど、成り行きで乗りでこんな感じで、ミニバスに乗ってます。しかし雨が半端ないと。本当に雨がすごいな。ということで、自転車なくてよかった。しっかし雨がすごい。ミランダ、コルンバ、レントルノ。こんなところにいるぜ。これちょっと買い物をしたんで、これからまたこれであのバンに乗って3時間頑張って走って、まあ俺が走るわけじゃないけど、乗ってるだけだけど、まだまだ先を目指したいと思うぜ。そんな感じ。お前さん、ブラジルはカンポグランデに到着しました。とりあえずチェックインできたからよかったって感じ。あ、ここにもホステルがあるんだね。結構あちこちにあるのかな。ブラジルの夜、初のブラジル、初のブラジル、こんな感じで。さあ、ブラジルがどんな感じなのかわかんないけど、とりあえずもう腹減っちゃって、腹減っちゃってしょうがないので、今日は疲れまくったって感じなので、とりあえず飯だけ買って、今日はおとなしくしたいと思うんです。そんな感じで。